失ってから気づく優しさがあります。実は、人は当たり前になっているものほどその大切さに気づきにくいと言われています。毎日のおはよう、何気ない気遣い、体調を心配する言葉、その時は普通だと思っていました。でも、その人がいなくなった時、ふと気づくのです。あれは優しさだったんだと。愛情は特別な言葉だけではありません。何気ない日常の中にたくさん隠れています。だから、今そばにいる大切な人へ少しだけ感謝を伝えてみてください。後になってからでは伝えられないこともあります。今日のありがとうを大切に。おやすみなさい。